こんにちは。この動画ではジャズの理論をベースに日本にまだ情報が少ないヒップホップ、ゴスペルスタイルを分かりやすく解説していきます。今回はかっこいいソロ、メロディーを作りたい、with アルペジオ、スケールということで、ジャズの理論に戻ってですね、9、11、13の実践的なフレーズの作り方をやっていきたいと思います。前回はテンションコードをどのように和音に入れるかというのをやりました。こんな感じでしたね。こんな感じでハーモニーに味付けをして楽しく遊んでたと思うんですけども、今度はテンションを使ってオリジナルのメロディーも作りたいとか、ソロを撮りたいとか、そういう人も出てくると思います。そういう時にどうしたらいいかというコンセプトをシェアしていきたいなと思っています。フレーズ作りは僕は6つのポイントに分けてます。ちょっと多いですけど、アルペジオ、スケール、251、ターゲットノート、アナライズ、フレーズ休符の長さ、ちょっとややこしくなってきましたけども、なるべく簡単に説明します。今日はそのうちのアルペジオ、スケール、アナライズについて話します。3つ使って話します。まず1つ言っておきたいんですけども、この動画ではソロとコードをあんまり分けたりしません。かっこいいコードイコールかっこいいソロということでやっていきたいと思ってるんですけども、例えば C メジャー7だったら、今までやってたかっこいいコードっていうのは9、11、13、まあこういう素材に調味料を乗せてやったと。これがかっこいいコードだとしたら、かっこいいフレーズっていうのは同時に弾けばメロディー、同時に弾けば和音、別々に弾けばメロディーですよね。ということで分けずに考えていきたいなと思っています。かっこいい和音が弾ければその響きを使ってですね、かっこいいコードが弾けるんじゃないかという考えでやっていきたいと思います。なるべく覚えることを減らしてですね、演奏とか作曲中に考えることをシンプルにしていけばいいんじゃないかなと思います。その方がクオリティが上がりやすくなるような気がしますね。では行きましょう。まずメロディーとは何か、どうやってできているのかっていうのを軽く、触っておきます。まずメロディーっていうのは、例えば C メジャー7で C からどの音からメロディーを作りたいと、メロディーを作りたいって思った時に選択肢は4つありますね。ここから始めたとしたら、上に上がるか下に下がるか飛ぶか隣に行くか、この4つ選択肢があると思います。で今回はアルペジオとスケールを基本に考えていくということなので、飛びたい時は後で説明しますけども、飛びたい時はアルペジオを使いましょうと、で隣に行きたい時はスケールを使いましょう。ただこれだけなんですけども、まあ飛ぶ時に別にこういうふうに飛んでもいいんですよ。こういうふうに飛んでもいいんですけど、ちょっと現実的ではないので、何から始めていいか分からないという取っかかりが難しい人がいると思うので、今回はアルペジオとスケールを使ってやっていきたいと思います。じゃあ簡単に名前の説明をします。アルペジオって何なのというと、もう皆さんどっちも知ってることなんですけども、アルペジオっていうのは前回今までやってきた8つの塊を1個ずつ飛ばしてきたということですね。で、ここまで、調味料までいきますけども。この1個飛ばしで和音にしたものをアルペジオと言います。これですね。和音にしたものをメロディにしたものがアルペジオ。1個飛ばしの音ですね。これがアルペジオですね。で、スケールって何かっていうと、例えば C メジャー7だとしたら9、シャープ11、13を入れて、これをまた戻すんですね、こっちにね。これで順番に弾いたもの。だから素材、テンション、素材、調味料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 できます。当たり前ですけど。だからスケールを弾くと、素材の味と調味料の味が交互に来るんですね。これをなんとなく覚えておけばいいかなと思います。スケールはいちいち覚えなくて、こう考えるとスケールは覚えなくてよくて、ソロをするとかメロディを作るときにスケールをひたすら覚えてやるという方法もあるんですけども、僕もそうやってましたけども、あまり効率が良くなかったので、この動画ではソロとかメロディイコール和音、さっき言った言葉ですね、ということで、何のテンションか、何の調味料が入ってるかということで考えていけばいいんじゃないかなと思っています。例えば C メジャー7だったら、スケールはどうなるかというと、素材のところに9、シャープ11、13、まあ11でもいいです。シャープ11、13が入っていて、これをこっちに並べたってことですね。だから、ルート、ナインス、サンド、メジャーサンド、シャープ11、5度、13、メジャー7、ルートですね。簡単ですね。これ、和音の時は、和音の時にイレブンスを使う時は、これはメジャーサードでぶつかってたんですね。メジャーサードがオクターブよりも半音広かったから、シャープ11に逃げたと。だけど、メロディーの時は一瞬なので、この8つの塊、ハモる塊のサウンドでいけるので、
11も実は使えます。だから C メジャー7の時にメロディーを作りたかったらスケールはこうか、まあシャープ11かってなりますね。まあこのスケールをリディアンスケールとか言ったりするんですけど、この名前は覚えなくていいです。もうこの素材と調味料の組み合わせで覚えておけばいいんじゃないかなと。もう一個やりましょうか。じゃあ Cm7 の時どうなのっていう話ですけども、当たり前ですけども素材は変わりますね。 Mm7 になるけど調味料の位置は変わりません。なので素材調味料、素材調味料だから、ルート9th マイナーサード11、ここはシャープ11使えないですよ。ここはマイナーサードだったんで11th だけですね。ルート9th マイナーサード11、5度13 7th ルートですね。だからこうなりますね。これもドリアンスケールとか名前がついてますけど、そんなことは覚えなくてもいいですね。簡単ですよね。ということで、これでスケールとアルペジオの説明が終わりました。簡単でしたね。もう皆さん知ってることだったんで、すぐわかると思います。それでは、メロディーには選択肢が4つありましたね。4つあったので、飛ぶときにアルペジオを使う。つなぐときに、隣に行くときにスケールを使うということで、アップダウンの組み合わせで、フレーズを作ってみようと思います。じゃあ、251で例を出します。251も別の動画で、後日出しますけども、今日はこんなもんだと思って聞いておいてください。251。例えば C の251だったら、Dm7、G7、Cm7 と。ということでした。じゃあ、このコードでメロディを作ってみようと。じゃあ、例えば、何でもいいですけど、アルペジオダウン、アルペジオで降りてきて、スケールでアップしてみましょうか。じゃあ、僕は塩味が好きなので、9th から始めます。9th から始めて、アルペジオ。素材ですね。9th から始めて、で、次 G7 行くと。で、スケールで上がるので、こっから、隣、こっから先 G7 のスケールですね。G7 のスケールは素材にテンション9、11、シャープ11、13、まあ11でもいいです。なので今は僕はメロディーは11を使います。なのでこうですね。まあ11使います。一瞬だったらここはぶつかってますけど、一瞬だったらいいってことですね。で C メジャー7の時に9th、さっきも9使ったからちょっと塩味がきついなと思ったらメジャーセブンに落ちてもいいですよ。じゃあメジャーセブンに落ちたとすると、9から行ってスケールで上がってメジャーセブンに落ちる。まあシャープ11で落ちてみる。ちょっとねきついですけど、他のキーでも一緒ですよ。じゃあ F の251、 Gm7、 C7、 F メジャーセブンだとしたら、まず、9th の、さっきやったのと同じ味付けだと、9th の味付けで、3度まで行くと。マイナス3度まで行って、次 C7 ね。で、スケールで上がる。で、9th でもいいんだけど、僕はちょっと9th が使いすぎてるから、メジャー7ね。いうことで。こういう風に作ってみてはいいんじゃないでしょうか。これがアナライズ、3つ目のアナライズに関わってくるんですけども、アナライズっていうのは好きなメロディー、好きなフレーズとか、自分が、かっこいいなと思うソロとか、何でもいいんですけど、が、何の音でできてるのかを調べることですね。何のテンションで始まってて、アルペジオで降りてるのかとか、意外とコードトーンばっかり使ってるのかとか、あ、この人はアルペジオばっかりで、アルペジオスケール、アルペジオスケールでアップダウン、アップダウンしてるのかとか、いろいろ、調べれると思うので、まあコードを取らなきゃいけないですけど、まずベースラインを取って、暗いか明るいかを取る。そしたらコードが取れますよね。コードが取れたら、そのコードの上でどんなメロディーを使ってるのかを、結構大変ですけどね、最初ね。慣れたら一回聴いただけでコードもメロディーもわかるようになるので、頑張ってちょっとずつやってみたらいいんじゃないですか。いいんじゃないでしょうか。そうすればですね、フレーズをパクるだけではなくてね、ですね、方法論をパクることができるので、その例えばさっきみたいにこう上から、下がっていって、アルペジオ下がっていってスケールで上がってるとか、そうすると他のキーでもね、今みたいに違うキーでもね、違うキーでもすぐ使えるので、アナライズはすごくいいんじゃないでしょうか。ということで、次回はターゲットノート、フレーズ休符の長さ、残りね2つをやっていきたいなと思います。どうでしたでしょうか。なんかすごくゴス、僕は前回のゴスペルの
動画がすごく、ね、これめちゃいいだろうと思って、ドヤ顔で出したんですけど、意外と再生っていうか、意外と反応が悪くて、みんなあんまりジャズの理論の方が好きなのかなと思って、そんな感じなんであれば、ジャズの理論をもっとがっつりやろうかなと思うんですけども、ね、ゴスペルとかヒップホップ、意外とあんまり需要がないのかなと思って考えています。まあなんか意見があれば、コメントしておいてもらえば、検討しますので。ね。頑張りましょう。ということで、では発売中の、いつものように、僕の発売中の Life is Your Soul と曲ですね。Life is Your Soul と聞きながらお別れしたいと思います。Spotify、Apple Music、iTunes で無料配信してるので、ぜひ聞いてください。チャンネル登録ボタンを押して、この練習合宿にぜひ参加してください。で、5月の発売のセカンドシングルの志願のミュージックビデオも公開されましたね。一応概要欄にリンク貼っておいたんで、それも見てみてください。それでは、また。Life is your thoughts, be mindful of the things we say, think, and do. Acres of diamonds all for you. Plenty of juice that's useful. Life is your thoughts, be mindful of the things we say, think, and do. Acres of diamonds all for you. Plenty of juice that's useful. Acres of diamonds all for you. Whatever you give is what you receive. Be careful with your energy. We use them to succeed. Stay positive and believe. Be blessed, so see. G-O-D, love you and me. That's facts you ain't gotta read. Like the law of attraction, plenty of juice to help you turn your thoughts to actions. When it's feeling like you won't make it, can't take it, put your worries down, you gotta shake it. I forget your grind on. It's gonna storm through the night, we shine in the morning. Special for you to see some daylight. And notice everything will be alright. Never give up, put your hands up, fight for your life. Acres of diamonds for you like wishes of ice.